にちは。今回は当時マタンザブローは仮面ライダーになりたい第14話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。東島の出番なし。主人公出ずに終わった。あれ、終わった。主人公出なかった。東島とゆり子先生1秒も出番なかった。2クール目一発目の放送なのに主人公出番なかったぞ。この元アイドルお持ち帰りされてるけど、そこはショッカーの基地じゃないの。後ろ姿見た時点じゃ組む男を知ってるのかと思ったけどよくわからん。なんだったんだ今日の話。よく猿作品はほんとわけわかんねえな。東島さんの影が薄すぎる。グルメ、ホラー、ラブコメ。2クール目初回にして主人公が出ないアニメ。まあ常時回っていろんなタガが外れるから仕方ないね。仕方ないか。やばいやつばかりショッカーに引きつけられてる。東島ライダーは単にショッカーと戦うだけじゃない。複雑なドラマがあって見ていて飽きない。よくできてる話だ。出てくる人たちみんなおかしくて、怪人がまともに見えるってどういうことなんでしょうかね。来週は雲男様とのデート会だ。マジで。次回、覆面アイドルヘビーチョック。こいつ結局ラーメンやめてねえじゃねえか。もうラーメン食ってんじゃねえか。仲良くラーメン食ってるんじゃねえよ。トドアイドル痩せてないか。なんか痩せててくさ。次回予告でちょっと痩せてたなマンモスにし。また覆面ヘビーチョックとは一体。ついにあのキャラに声がついてアニメデビューだ。次回予告にも現れない主人公。友達死んでショッカーになったのに怪人に恋しとる場合か。人間に興味を持ってる組男のキーキャラになるんかしら。主人公一回も出てこなかったな。めっちゃ怖いわって思ったらラブロマンスが始まった。デブとラブと組む男と。俺たちは何を見せられているんだろう。今年もこの番組行かれてて好き。B パートはわかる。B パートはなーんもわからん。何が起こったかはわかるんだよ。でもね、その流れでなんでそうなるのか。やっぱ脳の処理能力いるの。予告でもタンサブロー出てこない。予告ももはや何のアニメだこれ。本当にラーメン修行編が始まりそうなんですけど。どこに向かってるんだこのアニメ。セーラー服でラーメン食ってるとで痩せてない。顔の造形は可愛いんだよな。そりゃアイドルだしな。ラーメンの屋台があるのが悪い。痩せれば普通にレベル高いとはいえ、超えてても愛嬌あるから普通にレベル高いよね。ラーメンの作画に気合い入れてるのはまあ正しいんだろうな多分。俺アニメのラーメンでうまそうに見えたの初めてだ。コウモリは女戦闘員でハーレム作ろうとしてんのか。コウモリ男はアイドルをショッカーにしてるの趣味ですか。大ピンチでトラマスター乱入かと思ったらそうでもなかった。いやーお兄ちゃんが頭おかしいやつじゃないって証明できてよかった。ショッカーはいるんだよ双葉ちゃん。いやショッカーはいるとしても一応が頭おかしいのは変わりない。普通の人間は怪人に身内殺されたからって仮面ライダー V3 になろうとはしないから。何を見せられていた。ここから始まるラーメン修行編。あれ今回東島出てなかったのか。そういや一応回想で一瞬だけ。てか脳改造せずに血吸って戦闘員にできんの強すぎん。改造いらないのかよ。ヤクザのおじさんもいつの間にか戦闘員になってたけど、怪人ごとに個別で戦闘員にできんのか。多分あのやり方はコウモリだけなんじゃね。ユカリスが雲直属でサンダーライコがコウモリ直属っぽいので個別なはず。原作だとユカリスはコウモリの変身前を見て多分怪人って言ってるから、上司以外は誰が誰か知らない。怪人ただでさえ強いのに勢力拡大していって東島たちどうなるんだ。漫画で久しぶりに見たらなんでクマがラーメンを食ってんだって思ったけど、こういう経緯か。雲男は人間を知りたいって言ってるけど、もともと人間じゃなかったってこと。記憶なくしてるとかそういうのじゃないの。怪人化すると真面目に人間の時の記憶が消えるとか。
雲男がコウモリ男の仕事の邪魔するとか、ショッカーも一枚岩じゃないんだな。上司のゾル大佐や死神博士は出ないのか。暴食デブからちゃんと人間を学べるのか。っていうかこのアニメ異常者しかいないからまともな人間のこと知れないかも。30で崖っぷちだったのに戦闘員にされてかわいそうに。戦闘員ってあんな字がない感じなの？今まであった戦闘員がおかしかっただけ。明確に決まってるのかわからんけど、コウモリ男の戦闘員ってああいうの多そう。ヤクザは記憶なくさずに戦闘員になって放置されてた謎。お姉ちゃんもドドドルも人を呼んで逃げるって賢いな。双葉ちゃんの師匠は暗殺依頼来たのは知らないままか。あいつが出張ると最悪それだけで無双して話が終わりかねないので。雲男の人間体はどうなってんだ。逃げてたけどまた人間になってたし。戦闘員ですらあんな自由自在なんだし、ショッカーの技術力でどうにでもなりそう。双葉ちゃん対雲男戦はすごい緊張感があった。雲男は何か変な人間ばかり寄ってきてないか。人間を知りたいので。八女ユカリスの妄想がカットされてて残念。まあ本当の八女は2機ありゃ出てくるしな。あの姉ちゃんの強さで怪人なら東島は即採用って感じかな。バッタの怪人以外はライダーじゃないからダメだぞ。東島と一応はなぜか洗脳が一切汚いから怪人になった瞬間洗脳解けるぞ。改造愛があるから改造された瞬間夢叶っちゃう。トドドル首にならないとかすごい寛大なグループだな。原作だとこっから長かったような気がするけど、アニメでどうアレンジされるのか楽しみ。演歌雲男。雲かっけ。演歌はキャラデザの人や。双葉さん対雲男の戦闘からスタート。怪人やショッカーの存在を認めざるを得ないすごい始まりだったな。さらにコンバットガールズのお話も雲田さんといい感じの雰囲気になってこっちも大波乱の予感。姉さんにショッカーの存在を刻むことができた。これで兄弟喧嘩は終わった。なのに物語の主人公が途中から別の相手に切り替わり、一体何を見せられているんだ。ブクブク太った彼女はどうなってしまうのか。あの巨体を抱っこする男に震えた。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。